クリア、海中道路に行きます。皆さんおはようございます、クリアトールです。さて今朝のもうじき5時です。なんでこんなに早いかっていうと、これからうるまで最も美しい景色を見に海中道路に行きたいと思います。間もなく日が昇ってしまうので急ぎましょう。さあ楽しみだな。あれ、なんと僕オープンカー乗りたいと思ってたからサプライズ、やったー、かっちょいい、アウディ TT じゃないですか。わあ嬉しい。じゃあ早速乗ってみたいと思います。かっこいいなこれ。よし、クリア、海中道路に行きます。フリアトールのうるまへ行きます。いやーまだ真っ暗ですね。どんなに素敵な景色が見れるんだろう。ワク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 。おー、海中道路に来ましたよ。いやーいい感じに雲が高く染まっています。朝焼けってあんまり見たことないな。夕焼けはね、よく見るけど、この時間に起きてない通りだもんな。綺麗。だんだん色が変わってくるんでしょうね。これはやっぱり東海岸ならではでしょうね。いやー、まあいいな、やっぱり。そうか、ここまで来ると海面に映ってる朝日も見れるわけだ。海も赤く染まってます。赤は島の色だからちょっと本当は苦手なんですが、これはこれは美しいので許します。いやーめっちゃ綺麗じゃないですか。これはいい、最高っすねこれ。うわー綺麗、なにこれ美しい。やっぱこれ自然の色ってやつですよね。グラデーションが綺麗。キャパドピドゥー素敵。じゃあのポーク卵、シーチキン、マヨネーズ、これはさすがに沖縄にしかないよね。いただきます。うん、うまい、うん、いや早起きした甲斐がありましたよ。うわー、シーサイドのドライブ最高ですね。そうですね、もう20カ国以上行ってるんですけど、やっぱり一番印象深いのはイスラエルですかね。結構あの辺って情勢が不安定だったんで、最初は危ないんじゃないかって迷ったんですけど、日本大使館の人がコーディネートしてくれるっていうんで行ったらすごく良かったですね。僕たちが撮ったところはそのハワイのワイキキみたいな感じで、海沿いの街で全然リゾートみたいな感じでしたね。でまあ、そこから、まあ、エルサレムの方にも行って、もともと僕ミッションスクールだったんで、キリスト教には結構縁があって、イエスが十字架にかかった場所とかって、その十字架が建てられていた穴の跡とかあるんですよ。それ教会の中にあるんですけど、なかなかそこ行って敬虔な気持ちになったりで、あの聖援所の行った時に話しましたけど、司会っていう本当に濃度、塩分濃度が高い海でプカプカ浮いてすごい楽しめたんですけど、5分以上入ってるとね、股関節がヒリヒリしてくるんですよ。でもまあビーチにちゃんとシャワーがあるんで、シャワーで洗い流せば平気なんですよ。いやー朝焼けの海中道路気持ちよかったですね。いやうるまいいなーって心から思いました。やっぱり東海岸だから朝焼けが見れるんですよね。なんか夕
焼けっていうとこうちょっと寂しい気持ちになったりするんですけど、朝焼けっていうのは全然違って未来への希望につながるっていうかね、そんな気がして心が洗われましたね。おすすめですんで、ぜひ沖縄うるまに来て朝焼けの海中道路のドライブを楽しんでください。チャンネル登録もよろしくお願いします。